ここは都内某所にある悩める投資家たちが集まる秘密のバー。さて今宵はどんなお客様がいらっしゃるのでしょう。ビーンズバー開店。どうぞ。コーラです。こちらコーラです。ありがとうございます。どうも、はじめまして。はじめまして。なんかお二人は面識があられる。はい、はい、僕らは何度か話したことあるんですけど、はい、大傍聴さんといえばなんか株で10億円、まあピークで、あ、だから化石では10億いってるかもしれないぐらいですか、ね。でもね、テスタさんがもう上にいらっしゃるから。そうなんですよね、もうテスタさんがいますからね。本当にね、いつも私思うんですけど、どんどん抜かされるんですよね悔しいですよね。そう、すごいですよね。勝ち続けるっていうのはすごいですよね。あ、ちょっと困ってる入りがなんか暗いから。なんでそんな暗いの、いつも。いや、もうさっき散々損切りの話をさせていただいて。へこんでんの。いや、マジ今切ろうかどうかすっごい悩んでるんですよそっち集中して集中して。昨日の大暴落がすごすぎて。もう ここだけの話していいですか、うん、あのさっき入金したらしいっす。さっきじゃない。さっきじゃない。寝る気じゃん、まだ。いや、違います。昨日です。昨日まで寝る気じゃん。昨日がっつり入金して、よっしゃ、耐えられると思った瞬間に、今日めっちゃ損切りがしないといつか死にますって言われて、そうだよなってずっと揺らいでるんですよね。ダメだよ。集中して、これ終わってからね、仕事終わってからね。だってどうせ今日、為替動かないでしょ。動かないですね。ほら。で、シンキングタイムはまだ24時間以上あるんですけど。でしょ、うん、どうしよう。大傍聴さん、うん、紹介からしようよ、それは。あ、大傍聴、なんか自己紹介から何かいただいて。あ、大傍聴と言います。2000年5月から始めて、投資歴22年。ね、22年。はい。あ、大傍聴さん、顔出していいんですか。顔出しはすいません、NG で。モザイクが待ってるってことですか。じゃあ貴重ですね。僕らだけ見えてるんですね。そうですね。まあ結構ね、株の深いところにも何度も出てるんで、もう顔知ってる人はいっぱいいらっしゃるんですけどね。すごい、プレミアキャラだ。僕らみたいにね、何でもかんでも出てるわけじゃないですよ。ね、自ら晒すような僕らね、あれ。いや、本当にありがたいことです。いや、すごいですよ。長いですね。20。そうですね。僕がもう株始めた時には、カリスマトレーダーみたいな立ち位置にいましたか。ああ、まあそうですね。なんかあの頃みんなデイトレーダーで、私だけなんかちょっと中長期的なその保有系で珍しかったんですよね。いや、すごかったですもんね。だって当然ジンさんとかを全く見てない時から、もうずっともうとんでもない速さで資産増えてましたからね。いや、あの時は本当にラッキーもあったし、まあ、時代もあったのかなと、まあ、今ほどすごい人がそんなにいなかったのかなっていう。あの、最初からうまくいきました？まあ、いや、結構ですね、私そうなんですよ。あの、最初がいきなり2000年の IT バブル崩壊から始まるんですけど、それでもういきなり食らって終わるはずだったんですけど、うんうんうん、資産バリュー株でうまいこと切り抜けて、その後いろいろサミーとか遊郭のレインズとかで儲かって、その後不動産でガッとフルレバで吹き抜けたっていう。そのすごい増えてた時僕も見てたんですけど、いくらぐらいまで行ったんですか。いや、だから500万円ぐらいだったのがフルレバで1500万にして、うんうん、でそれを2億4000万ぐらいにしましたね。すごい。2億4000万の時で2000何年ぐらいですか。2004年の5月ですか。まだ始めてないですからね、僕が。うん、僕がまだ始めてない時にもうオクトレーダーになってたらすごい。そうなんですよね。まあその頃もうオクトレとかオクリビトって言葉もなくて、そんな人いるんだみたいな感じ で、ね。当時のフルレバって信用ですか。あ、信用です。はい、大体3倍ぐらいまで上げたんで。そこからも増えましたよね。それで、1億割れるんですよ。一旦1億5000ぐらい減らして9000万とかいって、その後レバーを1対1ぐらいに減らして、その後2004年2005年ってすごい不動産流動化バブルと言われた、うん、とてつもない相場があって、それでまあピークで10億までいったと。まあ、2005年の12月に、だいたい5億とかになったんですね。まあ、そこから一気に倍になったのと。から、まあ、あのライブダッシュ
くらって、まあ3億4億くらって、で6億で、そっからまあ不動産流動化だけじゃなくてもマザーズ全般が思いっきり売られる2006年迎えて、でまあ5億とかになりつつも中国株はもやってて、その時、うん、中国株にうまいことシフトできて、それでプラスに持ってけたんで、まあサブプライムローンの時にまあ6億ぐらいで、そっからリーマンショック、サブプライムの時に6億ドラがすごい、全部で6億ってことですか？持ってる資産が、持ってる資産が6億です、でそっからリーマンショック食らって、まあ、不動産価値によるんですけど2億とか3億ぐらいに減っちゃったという、うわ、めちゃめちゃすごいですね。いやすごいんですけど、まあ、基本的にあの株にフルでベットしてると大体それぐらいになってて、まあそうですね、だって500万が10億なって2億なってるわけだからね、だから普通にインデックス投資やっててもそれぐらいのボラになっちゃってるんで、もうしょうがないですよ。だって日経平均もね、リーマンショックの前から見ると3分の1ぐらいになってる。そうですよね。リーマンショックってことは2009年、まだ2009年ですからね。それで、僕まだ株始めて3年ぐらいの時なんで、まだそんな1億もない時にもう10億いって2億とか、そんな水準でやってた、いなかったですからね、そんな人当時、なかなかブログとかでもその億単位って、やっぱり、まあ、億トレーダーみたいなのがいわゆる1億でもカリスマみたいな時代でしたから、とんでもないカリスマってことですよ、まあ、ありがたいことに、すごく、まあ、私ですね、障害収支すごくよく買っていたんですよ、はい、昨日一昨日の暴落でかなり掴んでるんですよ。このままだと勝った分が確かにそのぐらいの勢いで目減りしていくかもしれないですよ。2009年の話してんねんね、うん、まあ、そうなんですけど、ね、すごいワープさせるやん。今日とか昨日、僕の中では頭の中がそれしかないよ。僕の中ではまだ2009だから、こっち10年空白買って埋めないで、6年かけて一生懸命稼いだ1億円が今2000万ぐらい目減りしてるんですよ、まあそれぐらいならね、1億、だから1000万円プラスじゃないですか。2000そうよ。なんか今の話聞いて、これなくなってっちゃうんじゃないかなって気がすごくしてきて、うん、まあそんな、まだそれは決まってないですから、もしかしたら8000万行ってからまた1億になるかもしれないじゃないですか。そうですね、でもさっき散々テスタさんに損切りはすべきと言われました、でも、まあ、対面は気にするなとも言われてたから、そもそも1億プラスとか8000万2000万減ったとかも、それも仁さんの都合であって、それ相場とは関係ない話だから、もしかしたら上がるかもしれないし下がるかもしれない。じゃあ切られていいか、切られていいか、ちょろいな、ちょろいな。2009年からを聞きましょう、2009年から続きを。資産が溶けていくのを見て、まあ嘆き崩れるという、やっぱりさすがですよ、22年ということはね、やっぱりそれだけの歴史があって、四半世紀に近いわけですから、今何銘柄ぐらい持ってたりするんですか？まあちょっとせっかくなんで、保有株リストですね、122もありますけど、そうなんですよ、じゃあこの通りに明日買いますね。買ってくれると私もちょびっとだけ株価を嬉しいです。この動画が面白いと思った方は、チャンネル登録といいねボタンの方よろしくお願いします。次回もお楽しみに。